皆さんこんにちは。水道の話のマスコです。今回は台湾との技術協力についてお話しします。今回は台湾との水道の技術協力についてお話しします。台湾には400万人に給水する台北水道と、台北以外の1800万人に給水する台湾水道があります。台湾も日本と同じ地震国で、フィリピン海プレートが日本の倍の年間 80mm のスピードで押し寄せてきていて、たびたび大地震に見舞われています。このため共通の課題が多く、台湾の2つの水道は2013年に東京水道と技術協力の覚書を結び交流を続けています。台湾は1人当たりの GDP で10年前に日本を抜くほどの豊かな国になっていて、技術協力は日本の政府開発援助 ODA ではなく、台湾の資金で行っています。台湾の地形は日本列島と似ていて、4000メートル近い鉱山があり、川の水の質は良く、水道は蛇口で塩素が検出されて安全で、水質は比較的良好です。一方、水圧はあまり高くなく、渇水で昔断水が多かった名残で、屋上のステンレスタンクにポンプで水をあげてから給水しています。漏水を少なくして、将来的には水圧を上げて直結給水にするのが目標のようです。水道施設の耐震化はまだ途上というところです。台湾での協力は日本の先進技術を導入することです。台湾でも日本で使われている耐震型の水道管の採用が始まっています。従来の排水管は日本と同様、大きな地震の時に継ぎ手の部分ですっぽりと抜けてしまいました。最近では日本が開発した絶対抜けない耐震型の排水管が使われ始めています。配管技術の主導も日本が行っています。また、各家庭に給水する水道管は、漏水の多い塩ビ管などのプラスチック管をやめて、東京と同じようにステンレス製の耐震型の蛇腹管を使い始めています。これは日本企業が台湾に現地工場を作って出荷するほどに増えています。これで日本より大幅に安く提供できます。漏水は確実に減っていくはずです。この他にも、水をためる排水池のコンクリートの目地から水が漏れないように最新の免震型ジョイントを設置しています。また、水管橋と地下の水道管の接続部では地震の被害が出やすいので、ここにも免震型のジョイントを設置しています。水道管の中の水質を自動で計測する小型の日本製の計器も採用が始まっています。今回ご紹介した技術協力は、東京水道の三石が多くの日本企業と連携して実現しました。これでお話を終わります。最後まで聞いていただきありがとうございました。